はい、どうもこんにちは、キリトです。今日はですね、この前リシャーゴをやったんですけど、そのやり方の、リシャーゴのやり方、後編の方をやっていきたいと思います。はい、それでは早速やっていきたいと思います。ですね、ちょっとガラガラ声ですいません。そもそももう僕自身声が低いんで、みんなにも言われます。早速やっていきたいと思います。取りづらかったらすいません。はい、それではやっていきます。ですね、まずリシャーゴ。まずね、このリバースからやってください。リバースはこういう風に回すんです。そしたらですね、ここからですね、すぐこっちにこうバックアラウンドしてください。リシャーゴをして2本で取って、ここで2本取ってバックアラウンド、またこういう風に戻ってきます。でここからですね、最後にこういう風にバックアラウンドの中指板を押してください。ですね、こうやってこう回ってきてバックアラウンドしたその勢いのまんまこういう風にやってください。こういう風にね。で終わりです。はい、そんな感じでね、やっていくんですよ。はい、落ちた。はい。ではですね、今度からはね、この前はちょっとベッドの上で、やってたんですけど、今度からこのアングルで、ペン回しの方は取っていきたいと思います。顔出しなんかこの前ね、ブログに載せたんですよ。この前の前編の動画を。その時に顔出しはしないんですかって言われたんですよ。顔出しはですね、気が向いたらします。多分もうそろそろしたらするんじゃないかなと思います。自分でもはっきり分かりません。そういうことなんで今日はこの辺で終わりたいと思います。ご視聴ありがとうございました。